じゃあ今日はここでは飛ばせないんだけど、大きいのはね、こうちっちゃいのはこの辺で飛ばしても大丈夫なんだけど、あ、これが風力計です。で、準備だな。これやろう。HS100G だったっけ。そうだ。まずはあれだ。SD カードを入れます。どっちだっけ？どっちでもいいか。どっちでもいい。これ慎重にしないとね、失敗します。こう隙間がね微妙だから。入れて、で、バッテリー。バッテリーを。これ HS100 共通だから、ずっといるのかな。よいしょ。たくさん準備しておくと楽しいです。よし。で、これで準備は完了だね。で、コントローラーと、充電あったかな。充電あるね。よいしょ。はい。準備しますね。じゃあちょっと行こうか。はい、じゃあ。電源を入れます。電源を入れます。で、マインドさせます。その後に、Wi-Fi をつなぐと、飛んできてるはず。これだ。で、Wi-Fi がつながったらアプリを立ち上げます。で、アプリが立ち上がったらこのエンターデバイスに入れば映るはずです。映ります。ジャイロのリセットはこうです。OK ですね。はい。で、あと GPS の補足なんだけど、こういう市街地では捉えにくいですから、まあ今日飛ばしちゃダメだから飛ばさないけど。見えてるね。はい。今度はこうします。そうするとなんかこう指示が出ますから、この指示は水平に回した後に垂直に立てて回します。キャリブレーション OK になりますね。で、あとは GPS の電波を捉えるのを待つんだけど、これなかなかね、この市街地では OK にならないんじゃないか。適当な位置に持ってみましょうね。よいしょ。映ってるかな。
映ってるけど、ほら大きいのならないね。この GPS シグナルウィーク、これで字は飛びません。なのでこれ GPS 外したらいいんじゃないか。このフォローミーモードを押すと GPS モードが外れるはずなので、あ、飛べるようになった。頑張れば飛べるんだね。回すだけ回してみる。飛ばしちゃダメです。以上が手順です。よいしょ。